皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。中学1年生の夏期講習数学第11回、今回は一次式を数で割る除法、これについて復習します。一次の単項式を数で割る場合、これ方法2つあります。1つ目は除法、割り算を除法、掛け算に直して計算する方法です。括弧1、9x÷3 と、これを 9x、 この割り算を掛け算にすると後ろの3、逆数になって3分の1ですね。こうなります。 9x×3 分の1、ここで3と9を約分します。で、答えは 3x と、このようになりますね。括弧2です。 10x÷-2、 これは 10x× 後ろは逆数になってマイナス2分の1、負の数の逆数は負の数でした。ここで10と2を約分します。2は1になりますね。10は5ですね。正の数かける負の数ですから、答えは負の数で、マイナスを前につけてマイナス 5x、 これが答えですね。括弧3番です。 12x÷2 分の3、この分数の割り算はもう小学校6年生で逆数にして掛け算に、する計算学習しているので、ここは迷いませんね。 12x×3 分の2 です。で、3と12を約分します。3は1になって、12は4ですね。で、 4×2 で8、その後ろに x をつけて 8x というのが括弧3の答えです。もう一つの方法は分数の形にして計算、文字式、割り算というのは割るの符号を使わないで分数の形にして表しましたよね。割る数は分母、割られる数は分子になりました。この考え方で計算できます。括弧4、 8a÷6、 割る数は6ですよね。ですから6が分母に来て、6分の割られる 8a が上に乗ります。6分の 8a、 もちろん約分をしますね。6と8を約分すると、下は3、上が4になって、答えは3分の 4a と、こうなります。括弧5です。-a÷7、 割る数の7が下に行きますね。そして割られる数のマイナス a は上に乗るんですけれど、7分のマイナス a としないで、この負の符号は前に出してマイナス7分の a、 このように書いてください。よろしいでしょうか。では次です。一次の多項式を数で割る場合です。この場合は除法、割り算を除法、掛け算に直して計算します。で、割り算を掛け算にするときには掛ける、そして逆数、このように式を作りましたね。6番、 8a+6 括弧割る3分の2、これを 8a+6 掛け算にすると3分の2の逆数の2分の3と、こうなるわけですね。あとは分配法則です。 8a×、 これこうなりますから、2分の3+6×2分の3、 こうなりますね。約分をします。2と8ですね。ここは1で、ここは4ですね。で、6と2も約分します。2は1になって、6は3になります。答えは、数字の部分 4×3 で4×3 12a+3×3 で9と、
12a+9 というのが6番の答えになります。では7番に行きます。括弧 10x-25 括弧閉じ割る5ですね。これも掛け算にして5を逆数にします。 10x-25 括弧閉じてかける5分の1こうなりますね。であとは分配法則ですね。 10x かける5分の1引く25かける5分の1です。もちろん約分をします。5と10を約分すると10は2、5は1になります。25と5も同じように約分すると5は1、25は5ですね。ですから答えは前は 2x と引く後ろは5と、ね、2x-5 というのが7番の答えになるということです。このように単項式を数で割る場合は2つのやり方、割り算を掛け算に直すやり方、また分数の形にするやり方、また一次の多項式、これを数で割る場合は割り算を掛け算に直して計算する、これが基本になります。今回は一次式、これを数で割る除法、この復習をしました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集で復習をしてみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。